こんにちは、長野のドラマーの木下です。そろそろですね、いろいろ話してもいい頃かなと思うので物理の話をします。核兵器をハッキングしてそれを制御不能にというか使えなくできるかっていうとですね、まあこれはおそらく無理であろうっていう話なんですね。結局そのインターネットと隔離されたところに核兵器が置いてあるはずなんです。ただそのやっぱり核に対する恐怖というかですね、あの嫌悪感というのは非常に拭いきれないものがありますので、まあ核っていうとちょっと語弊ありますけど、核兵器ですね、他国を脅してやろうとか他国をですねそれで降伏させてやろうとか、そういう力に頼るものが私は非常に嫌いです。核に対する知識というのが私なかったので、一体どういうものなんだろうということでSNS 上のですね人たちと相まって、一生懸命ちょっと調べた時期があったんですけど、今日はですね、少しその話をしようと思います。高校物理ぐらいの知識必要になってくるので、まあ知ってる方はですねこの辺の核兵器の説明っていうのを飛ばしていただいて結構なんですけども、知らない方のためにですね基本的な話をします。まず原子の話からなんですけども、原子の絵っていうのはどこかでご覧になった方はほとんどだと思います。あのよく水のですね水素原子真ん中にプラスがあって、マイナスの電気が回ってると、これが原子ですよっていうふうに説明を受けると思う。核兵器はですね広島型のガンバレル型っていうのとインプロージョン型っていうのが2つあります。この辺まあ調べると出てくるんですけども、原子爆弾っていうのはですねその原子が、崩壊する時の壊れる時のそのエネルギーを取り出すんですね。で水は真ん中にですねプラスの電気があってマイナスが回り1個ずつ回ってるだけなんですけど、その他全ての、原子っていうのはですね真ん中にそのプラスがいくつかくっついてるんですよ。で同じ数のマイナスが周りにこうぐるぐる回ってるっていう状態になるんですけど、よくですね核兵器で出てくるのでウランとかプルトニウムってあると思います。ウラン235っていうのがいわゆる濃縮ウランっていうので使われるものなんですけど、この235っていうのはその数が235っていうことなんですよ。原子のですねここではヘリウムの原子をちょっと出しておきますけど、水と違ってヘリウムの場合はプラスが2つマイナスが2つっていう構成になってます。観察眼の鋭い方だったらこれ見てすぐ気づくと思うんですけど、プラスが2つ中心にくっついてるとおかしいなと思いますよね。まあプラスとプラスなんで普通反発しちゃうんですよ。ですけどそのプラスが 2個その原子核にある、不思議ですよね。これあの日本人で湯川秀樹さんっていう人がですね中性子っていうものを見つけるんですけど、プラスとプラスが2個ずつくっついてるっていうのはこれは何かあるんじゃないかなっていうことで、結局そのプラスの電気を結びつけてる中性子っていうのが2個あるわけですね。ヘリウムの場合プラス2個と中性子っていうのが2個あって核っていうのを結びつけてるんですね。でその周りを回る、マイナスの電気っていうのがあるんですけど、この核原子がですね、壊れてしまうときにそのプラスとプラスを結びつけてるその中性子っていうのも全部バラバラになって、その時膨大なエネルギーをこう周りに放出するっていうことなんですね。私もですねちょっと小難しいことはよくわからないんですけど、物理でですねよくアインシュタインって見かけると思いますけど E=MC² っていうのはありますよね。速度と重量っていうのがエネルギーに変わるよっていう方程式なんですけど、この方程式からするとですね原子核として重いものの方がエネルギーが強いわけですよね。そこでその原子が壊れやすい物質っていうことでウラン235っていうのが出てくるんですけど、法外なエネルギーが出てくるんですね。まずその原爆の話を先にしますけど、原爆はですね先にもちょっと話しましたけどガンバレル型っていうのとインプロージョン型っていうのと2つあります。今日このガンバレル型っていうのはほぼ使われていないんですけども、簡単に言うとですね純度を高めたウラン235をですねこう離れたところに設置しておいて爆発させるときにパチンとこう2つをくっつけるんです。放射性物質なのでその中性子っていうのを飛ばしてるんですけど、まあヘリウム
例えに出すとですね、そこに1個余分な中性子が真ん中にこう当たるとですね、数が合わなくなってこうパッと別のものになってしまうんですね。そのプラスとマイナスの数っていうのがバラバラとこう崩れちゃうってことなんですよ。でそれがその原爆なんですけども、この原爆がなぜ今作られていないのかっていうとですね、濃縮ウラン、ウラン235を生成して作り出して、それを 90% 以上の純度で用意しないといけないっていう、その生成がまず難しいっていうことと、濃縮ウランの場合はですね、最小臨界量っていうのがありまして、一定のその量以上一箇所にまとめると勝手にですね、核連鎖反応を起こしちゃうっていう限界の量があるんですね。ウラン235、濃縮ウランの場合はですね、それが 22.8kg、 つまり一箇所に濃縮ウラン235をですね 22.8kg 以上そのまとめてしまうと、ウランの原子がですね、飛び出してくる中性子を吸収して核分裂、核連鎖反応っていうのを勝手に起こしてしまうので、生成されたウラン235をですね 22.8kg 以上1箇所同じところにこうまとめて重ねておけないんですね。でもう一つはですね、インプロージョン型っていうので爆縮型の、原子爆弾長崎に落とされたやつがあるんですけど、これはですね、プルトニウムっていうのが使われてました。なぜプルトニウムの方を使うのかっていうとですね、プルトニウムの方が少量で、済むんですね。この最小臨界量っていうのがウラン235に比べてプルトニウム239だと 5.6kg で核連鎖反応、超臨界に達して核連鎖反応を起こすんですね。ただこの2つっていうのは結構勘違いしている人もいると思うんですけど、水爆にも原爆にもですね、起爆装置っていうのが実はついてるんですね。でこの起爆装置っていうのはイニシエーターというんですけど、ウラン235がですね、ガンバレル型が、まあ、爆発する量のものを2つにこう分けて、それでこれをですね、爆発させるときにガチャンとこうぶつけると、超臨界に達して核連鎖反応が起きて爆発すると。ただこの仕組みの中でですね、ガンバレル型にもですね、起爆装置っていうのがあるんですよ。それがその作用するように作られてます。あ、まずその臨界っていうのはですね、原子がこう壊れるときに当然そのプラスとマイナスと中性子ってあるんですけど、中性子がこうポッと飛び出るんですよ。でそれが別のウラン235の核に当たって、で別のものにまたポッポッポッとこう倍々にどんどんその原子が崩壊していくっていうのを超臨界っていうんですけど、連鎖反応でですね、ウラン235が崩壊していく行くとこれが核爆弾ということになるんですけど、きれいに爆発させるためにはですね、きっかけになる中性子をどこかにポンと一つ当ててやらないといけないんですね。それがきれいに超臨界に達して核分裂になるかっていうとですね、割とならなかったりとかってことはあるみたいなんですよ。その放射能を発するけど爆発はしないとか、爆発程度が弱いとか、そういうことはあるんだそうです。だからその意図的に人間の手でですね、中性子をこうきれいにポンと当てて、ウラン235は全部その核分裂するように、作られてるんですけど、まあ今日の話の根本はですね、この核分裂、イニシエーターの話なんですけど、まあガンバレル型はそういうわけで非常に危ないんですよ。ぶつけただけで、当たっただけでですね、反応しちゃうっていうような状態のものを2つに分けてるんで、しかも危ない上にですね、重量も結構あるっていうような状態です。だから今では作られてないんですね。生成するのもすごい大変ですし、そこでその今核兵器って言われてるものは水爆なんですけど、この水爆の中に原子爆弾が入ってるんですね。仕組みは簡単に言うと、原爆を爆発させて発生した熱とその圧力で、水素爆弾を爆発させるっていう仕組みになってる。まあ細かく言うとちょっと時間かかるんで端折りますけど、簡単に言うとそういう風になってるんですね。原爆が起動装置で、原爆の熱と、圧力で水爆が爆発すると。原爆が原子が崩壊するエネルギーを使っている
のに対して水爆の方はですね、原子が別のものに変化するエネルギーを使ってるんですね。原爆にしても水爆にしてもどっちみち原子爆弾を一回爆発させて、でそこから、より大きなエネルギーをこう水爆に消化するっていうのが核兵器なんで、そうするとですね、このイニシエーター、つまりその核連鎖反応を起こさせる中性子を飛ばす、装置ですね、これがどうなんだろうっていうところに私の視点でずっと行っていたんですよ。まあ自分が知ってるところはですね、この中性子をぶつけて核爆発を起こすっていうこのイニシエーター、使われてるものはですね、長崎投下のものでポロニウムとベリリウムっていうものが使われてます。でこのポロニウムとベリリウムっていうのは当てるとですね、あの金属をくっつけるとですね、あの放射線に反応して中性子を周りにバッとこう飛ばすんですよ。だからそのガンバレル型には片っぽにポロニウム片っぽにベリリウムくっつけといて、そのウラン23個が当たった時に真ん中にそのポロニウムとベリリウムがあって、そこから中性子が周りにバッとこう一気に飛び出すっていう仕組みになってるんですね。で、現在水爆に使われてるインプロジョン型っていうのはですね、そのポロニウムとベリリウムがですね、近くにあるんですけど、反応してしまわないように、間にですね別の物質がこうあって、くっつかないようになってるんですね。これが原爆が爆発した時にその、覆われてる膜を突き破ってポロニウムとベリリウムがこう一緒になった時に中性子が周りにこう飛散して、しかも球状になってるので中に中性子がこう乱反射して、全部の、プルトニウムが核連鎖反応を起こすと、そういう仕組みになってるみたいなんです。ただ一生懸命調べたらですね、いろいろ分かったんですけども、放射性物質っていうのは周りにですね中性子だとか、電子だとか、あるものを周りにこうちょっとずつこう飛ばしてるんですよ。でこの放射性物質っていうのは半減期っていうのがあるんですね。まあウランの半減期は非常に長いので何とも言えないんですけど、ポロニウムとベリリウムっていうのは半減期があるんですね。それがポロニウム138日、ベリリウムが53日。これはどういうことかっていうと、半減期なのでこの日数過ぎると半分がですね別の金属に変わってしまうんですね。なのでポロニウムだと4ヶ月弱、ベリリウムだとほぼ2月ぐらい経つと半分がせっかくその中性子をこうぶつけるように組み込んでいても半分ぐらいが別の金属に変わってしまうので機能しない可能性っていうのがあるんですね。それで SNS 上で私制裁品目をですねチェックしてる面白い仲間たちがいたので、その一覧をなんとなく見てたんですよ。そうするとその中にあるものっていうのが結構いろんなものがあったんですけど、最初はただなんとなく見てたんですけど気になってですね、後日また見直してみたんですけど、実はこの制裁に含まれているものっていうのがほぼこの核兵器に必要なもの、あるいはその研究だとか生成だとかに必要なもの、それ全てが含まれていました。例えば濃縮ウランを作るとき、どうやって作るかっていうとですね、一般に自然にあるウランっていうのはウラン238です。核爆発に必要になってくるものはウラン235っていうものなんですけど、当然比重が違うので、生成するのにはですね、まあ高速にこう回転してやれば比重が違うものだけ真ん中に集まってくるわけですよ。そういったもの、ポロニウム、ベリリウム、それから水爆を起動させるのに必要なもの、そういうものすべてがですね、制裁の品目の中に入っておりました。それでその制裁品目の、その記事がいつ書かれたものなのか私確認したら2020年だったんですね。当然ポロニウムやベリリウム、ウラン関係一切ですね、ロシアの方に販売したりとかそういうことはない状態になっております。
ここでですね、半減期っていうのをちょっと思い出していただきたいんですけど、ポロニウム、ベリリウムっていうのはですね、ベリリウムの半減期ほぼ2ヶ月、ポロニウムの半減期ほぼ4ヶ月弱、これで、半分が別の物質に変わってしまうんですね。2020年から制裁を全世界が、まあ、核兵器に関するもの、経済も含めて制裁をしていたとすると、さてここで核兵器は起動するんでしょうかっていう話になるんですね。まあ私は憶測なので何とも言えないんですけど、もしそのイニシエーターがですね、別のものを使ってっていうこともできるのかなっていうのは今でもちょっと気になってるんですけど、電気でですね、まあ電気って簡単な言い方で言っちゃっていいのかわからないんですけど、別の方法で中性子を飛ばすってことも多分できるんだそうです。ただその方法を選択すると、とても大量の電力が必要になるっていうことなんですね。で、核弾頭にそんな電力が発生するものを装置くっつけれるのかなっていう話になるんですけど、まあ、核実験が最後にされてたのは1990年代なので、もう30年ぐらい経っちゃってるんですけど、その頃にですね、そんなもの多分ないと思うんですよ。だから私が想像するにですね、現在その設置されている核兵器っていうのはメンテナンスをしないとおそらくほぼほぼ反応しない、まあ完全に機能しないとまあ言わないですけど、多分本来の威力を発揮することはないんじゃないかなと睨んでるんですね。輸入したりだとかですね、生成したりとかできりそうだけどって思うかもしれないんですけど、核に使用する金属だとかそういうものって非常に高価なんですね。で、私ちょっと調べたんですけど、カリフォルニウム252っていう金属はですね、 100g で7兆円します。水素カリチウムっていうものが 250g で16万5600円、ポロニウム 1g で40億円、ベリリウム 1kg 2万1000円、ウラン 235 100g 19万円、このぐらいの金額なんですね。まあちょっとばらついてますけど、でこの中でその中性子を発生する起爆装置に使われていたであろうポロニウムとベリリウム、ポロニウム 1g 40億円なんですね。簡単に買えるもんじゃないんですよ。じゃあ例えばロシアにもですね、原子力発電所あります、たくさんあります。じゃあそこで生成できるかっていうとですね、何千万っていうそのお金を投じて施設や設備を整えて、生成しなければ、そんな簡単に放射能をまき散らすものをですね、兵器に使用するってできないと思うんですよ。昨年の10月ですね、ロシアは7回の核爆発の実験を予定していました。ですけど、そのうち5回は延期になりました。で、おそらく行われた2回のその実験はですね、不終日に終わったそうです。核弾頭は作用したけれども不終日だったそうです。なんとか、ウクライナにですね、頑張ってほしいものですね。今日はこれで失礼いたします。スラバウクライン、ヘロヤムスラバ。